コンケイクです。今回のテーマは、3ヶ月以内に起こることです。どうぞよろしくお願いいたします。それでは3枚のカードをご用意しております。A、B、C の中からお好きなカードを1枚お選びください。ご自分の占い結果だけご覧になりたい方は概要欄にチャプターをご用意しておりますので、そちらをご確認ください。選び終わりましたでしょうか？それでは今回はフォース集というスプレッドとオラクルカード、ルノルマンカードを使用して占います。それではそれぞれ占ってまいります。それでは A の方の結果です。A の方の3ヶ月以内に起こることですが、あなたが取り組んでいることですね。そのことについて良い結果が出ていくという風になっております。それでは1枚ずつお話しさせていただきます。まず過去ですね。悪魔の正位置です。物欲の時なのでお金の無駄遣いがあったかもしれないということですね。またネガティブな気持ちにもなりがちっていうことで、過去はですね、ちょっとお金も使ってしまうし、落ち込みやすいっていうこともあって、いろいろと気持ちでですね、ちょっと辛いところがあったかもしれませんね。で、さらにお金がなくなると、輪をかけてですね、精神状態っていうのも不安定になってくるっていうのがあると思いますので、そのあたり大変だったかなと思いますね。では現在ですね。正義の逆位置ですね。仕事に限らないんですけれども、労働と対価のバランスを欠いている状態っていうことでですね、現在においても、なんだか自分のところに入るものが少ないなっていう感じなんでしょうかね。お仕事だと、対価っていうのはお金っていうことになるかなと思うんですけれども、それとは別にですね、あなた自身がいろいろ、例えば他者のためにやっても、その人自身は全然感謝をしてくれないとかですね。そういったところもある意味、労働と対価とかそういうことになるかなと思うんですけれども、あなたの頑張りの方が大きくって戻ってくるもの、リターンが少ないっていうことですね。そういったところがちょっとあるような感じですかね。そして、ご自分自身の判断を誤る時があるっていうことでですね、これはでも難しいところではありますよね。自分が良かれと思ったことでもですね、どうしても結果を見てみれば違ったっていうことってたくさんありますからね。その判断を誤るっていうのも後になってみないとわからないっていうところがあるので難しいとこではあるけれども、よく慎重に考えて動いていくっていうことが少しですね、自分自身のその判断を誤って良くない結果に行ってしまうっていうのは防げるかなとは思いますね。では未来ですね。こちらがペンタクルの8の正位置ですね。良い結果が出ます。あなた自身が最もより良いところですね。目の前のことに集中して取り組むこともできますので、その集中して取り組んだことが将来につながることもありますね。そうですね。これまではあなた自身にどちらかというと損をするようなことが多かったと思うんですけれども、それが少なくなって結果がですね、あなたにちゃんと返ってくるような感じですよね。そして自分が今から頑張りたいなって思うこと、そういったところでもちゃんと取り組むことができるので、それがまた良い結果をつなげていくっていうことでですね、未来においてはすごく良い循環ができ始めてる感じがしましたね。ここはですね、本当に良かったですね。現在と過去において、ちょっとですね、ご自分自身でも得られるものが少ないなっていうとこがあったと思うんですけれども、未来では、金銭的な面とかそういったところもあるかもしれないですし、他者との感謝とかですね、戻ってくるものとかですね、お礼に何かもらえるとか、いろんなことがあると思うんですけれども、そういった面でもですね、ちゃんとあなたが報われていくようになっていくのかなっていう感じがしましたね。では、周囲ですね。恋人の逆位置ですね。あなたの周囲にどんな人がいるかっていうのがいい加減な人ですね。
そういった人がですね、いい加減なのでもちろん得るものもないっていうことですね。この方があなたを悩ませてるところがありますね。きっとあなた自身がこの人のために何かやったとしても得るものがない。その人は約束も守らないでしょうしね。いい加減だから。で、あなたに対して感謝の気持ちを伝えることもないでしょうし、恩知らずって言ったらいいんですかね。そういった人っていうことになると思うので、そういう人の世話を焼いててもしょうがないのでですね、その人にはもう知らないっていう風にしていっていいと思いますね。で、いい加減な方なので、あなたが離れようとですね、その人はもうまた自分がですね、のらりくらりとできるようなところに行ってしまうと思うので、この人のことはもう気にしないっていう風に動いていっていいのではないかなと思いますね。では、障害ですね。こちらがペンタクルのクイーンの聖地ですね。寛容さが裏目に出てしまうことがあるっていうことですね。これは周囲の人とか、現在とかに関わってくることかもしれませんね。あなた自身の優しさですよね。寛容さ。許してしまうんですよね。要するにね。そういったところが裏目に出てしまって、結局いい加減な人っていうのはそのまま自分自身を顧みることもないですし、そのバランスを欠いている状況っていうのもですね、その状況を作り出しているものが何なのかっていうことにはなると思うんですけれども、そのあなた自身の寛容さ、いいかって許してしまうことによって、それが温存されてしまうっていうこと、可能性があるっていうことですね。そうならないために、時にはですね、心を鬼にして動いていくことも必要かなと思います。言うときは言うぞっていう風にですね、やっていくっていうのは必要かなと思いますね。やはり心優しい人っていうのは、なかなか自分の意見をですね、強く言えないっていう部分があると思うんですけれども、そこをですね、ずっとそのままでいると、自分が損をしてしまうばかりになってしまうので、これを機にですね、よろしければですね、自分の意見をちゃんと伝えるぞと、無理な時は無理でもいいんですけれども、この時は絶対に自分のことを言う。強く言うぞっていう風な時にですね、しっかり決心していただいて、勇気を出して言ってもらえればなと思いますね。時にはですね、厳しさも必要っていうことです。では、最終結果ですね。ソードの3の正位置ですね。トラブルとともに問題が決着していきます。トラブルとともにって聞くとちょっと怖いかもしれませんが、いずれはですね、ちゃんと問題が決着する、必ず問題が決着するっていうものなので、これがずっと長引くっていうことはないですね。そして、それがあなたにとって成長の時っていうことにもなるので、これはですね、歓迎しないトラブルっていうことではなくって、あなたの成長のために必要なことだったっていうふうに受け止めてもらうと違うかなと思いますね。そして、そのトラブルとともに問題が決着したことを、その事実を早めに受け止めることでですね、解放に向かうのも早いっていうことですね。あなた自身が今こうやって聞いてるっていうことは、そこが分かっていただけたかなと思うので、そこの切り替えっていうのも早めにできるんじゃないかなと思います。そうすると、より良い方向に向かっていく。そして、これからもっともっとですね、あなたの成長が進んでいって、この結果以上により良いものっていうのにつながっていくっていうことが感じられますね。これがですね、ソードなので、結局、あなた自身が突き進んでいけるっていうことですね。切り開いていけるっていうこと。これからの未来は安泰ですよっていう風に考えていただくといいかなと思いますね。それでは助言ですね。カップの7の聖地です。それ以上の選択肢は不要です。あなたが抱えている問題に関してどうやったら解決できるのかっていうのがですね、あなたの考えている選択肢でですね、十分ちゃんと解決ができるっていうことですね。それ以上何かあるんじゃないかっていうふうに深く考えすぎなくても大丈夫ですよっていうことだと思います。あなたの思ったこと、選択肢はやっぱり何個か出てくるとは思うんですよね。その中で慎重に決めていただくっていう風にしたらいいのかなと思いますね。まさに現在の判断を誤る時がありますよっていう風にお伝えしましたけれども、その件でもですね、きっとたくさん選択肢あると思うんですけれども、その中で
自分が今現在何がベストなのかっていうのを考えていただく。もっと何か選択肢があるんじゃないかっていうふうに考えなくても大丈夫ですよっていうことですね。その中で焦らずゆっくり決めていただけば一番いいのかなと思いますね。ではオラクルカードですね。1枚目が悪魔です。悪魔はいつもどこかに潜んでいる。このカードを読むときは私は誘惑が主に来るかなと思います。これはタロットカードと一緒な感じですね。あなたの近くにやっぱりいつもですね、誘惑っていうものがある。それに惑わされないでっていうことですね。誰しもいろんな誘惑があります。それに惑わされてですね、そっちの方に進んでしまうと良くないですよっていうことなんだと思います。気をつけてねっていうことですね。そしてオラクルカードの2枚目が、あなたは強さ、賢さ、これを得ましたというふうになっておりますね。これまでの経験でですね、あなたはちゃんと強さも手に入れて、賢さも手に入れて、あなたの武器になる。これから自分の人生を歩む上でですね、今までの失敗したこととか成功したこととか、そういった知識とかですね、そういうことも今からに役立っていくんですよっていうことですね。あなたにはちゃんと成し得るものがある。持っているものがある。その持っているものを大事にしながら動いていってください。そしてオラクルカードの3枚目が王座です。あなたの可能性は無限大です。まさにそうですね。今このカードさんの中で出ている結果っていうのは、私の方から見てそうなんだと思うんですけれども、あなたの可能性っていうのは無限大なので、これからもっともっとですね、より良い未来を広げていくことができる。あなた次第っていうことですね。だから、その最終結果のところでもですね、トラブルとともに問題が決着する。それはもちろん、問題が決着するっていう点ではいい。でも、トラブルを起こす前にうまく対処することもできるっていうことですよね。そう。その未来によっては、全然あなたのまた違った未来が見えてくるっていうことになると思うので、あなたの可能性をまず信じてみてください。そしてその可能性でもっともっとですね、明るい未来を切り開いていってほしいなと私は思いますね。それではルノルマンカードですね。こちらが月です。不調でもしばらく様子を見てみましょう。少し待てば徐々に良くなっていきます。これがまさに現在のところになるのかなと思いますね。あなた自身が判断を誤る時もあるっていうふうに言いましたけれども、少し待てばですね、これはやっぱり慎重に考える必要があるっていうことですね。それによって自分が進みやすい方向が見えてくるっていうこともあります。月っていうのは光がですね、太陽に比べればやっぱり弱い。自分の足元を見るためには少し心もとないかなっていうところがありますので、もう少し待ちましょう。そうすると月がですね、もっと明るくなって、また太陽の方に近づいていく。そうすれば明るいところが見えてくるので、あなた自身の判断っていうのもですね、正しい方向に導いていけるかもしれません。そういうところもですね、気をつけてもらえればなと思いますね。そうですね。まずですね、未来におかれましては、あなた自身にとってですね、良い結果が出るっていうことになりましたので、まずそちらの件に関しては、とてもいいことだなと思います。そして、今ですよね、まさに。今はちょっとあなた自身がいろいろと悩まれてる時でもあるので、先ほども言いましたようにですね、判断をですね、まず焦らずにゆっくり決めてみるっていう風に動いてみてほしいなと思います。そうすると、もっとですね、未来に進みやすくもなりますし、で、最終結果のですね、ことに対しても、もっともっといい結果が得られるかもしれないので、よろしければですね、そちらの方も考えながら動いてみてください。それでは A の結果でした。それでは B の方の結果です。あなたが3ヶ月以内に起こることですね。まずあなたはですね、とても自分に自信がない方なのかなっていうところが見受けられました。それがですね、最終的にはあなたの頑張ってきたこと、ちゃんとですね、実っていきますので、これからは自信をつけていくことができるのではないかなと思いますね。それでは、1枚ずつお話しさせていただきます。まず過去ですね。ソードの2の逆位置です。自分の意見によって表面化しなかった問題が噴出した。それも解決よりは
停滞していた可能性ということでですね、あなた自身が本来それは言うべき必要があったのだと思うんですよね。ただ、その臭いものには蓋をするという、文化っていうのがどうしても多いところはありますよね。そういうものをですね、あなたが切り開いた。その点ではすごく素敵なことなんですけれども、それを周囲の人はなかなか受け入れなかったっていうところがあるのかもしれないですね。それで解決っていうよりは停滞したまま進んでしまったっていうところがあるのかなと思いますね。表面化させるっていうことはもちろん大事だと思います。ちゃんと問題を表に出すっていうのはね、必要ですからね。それをずっと隠したままでいることができないので、あなたがやったことは間違いではないです。ただそれがどうしても進めなかったっていうところで、ちょっとあなたにとってはですね、不安がつきまとったかなっていうところがありますね。そして現在ですね、星の逆位置。ご自分を信じることができない状況で、未来に希望が抱けず、うつうつとした日々を迎えていらっしゃるっていうことでですね、すごくわかります。特にですね、今、経済とかそういったところも安定しない。で、いろんなことがですね、あります。世情を見てもですね、暗い思いを抱えるようなものがたくさんありますよね。そういうのがあるとやっぱり未来に希望なんて抱けないっていう風になっちゃいますよね。で、あなたの場合は大きいのは自分を信じることができないっていうことですよね。自分がやること、本来ならばやってもいいことでも自分に自信が持てないから勇気が出ないっていうこともたくさんあると思うんですよね。そこがですね、心配かなと思いますね。できれば信じることができるようになればいいなと思いますね。自分のやったこと、行動とか考えとかっていうのをですね、自分が決めなければ何も始まらないですからね。ここが難しいとこではあるけれども、今後ですね、自信をつけていっていただけるようになればいいなと思います。では、未来ですね。こちらが正義の逆位置ですね。理不尽だと感じる事態に見舞われるということなので、まさに希望が抱けずうつうつとしていたところに追い打ちをかけるようなことになってしまうんですが、理不尽だなって思う、不公平だと思うようなことがあるっていうことでですね。ただこれはですね、一度問題を整理する必要があります。その感情だけにとらわれて、そのまま進んでしまうんではなくって、その問題っていうのが何で起こったのかとかですね、どうやったら解決できるのかとかですね、いろいろ整理していく。それによって問題解決っていうのが早めに進んでいくのかなっていうところがありますね。理不尽、そうですよね。もうこういうことっていうのがなかなかなくならないですよね。理不尽な事態って考えるだけでも私も辛い気持ちになるんですけれども、周囲の人とかですね、環境とかでですね、自分がどれだけやってきてもそれを認めてくれないとかですね、お仕事とかでも自分がやったことなのに勝手に他の人の手柄にされるとかですね、お給与が満足にもらえないとか、いろんなことがあると思うんですけれども、そういうことでですね、あなた自身が苦しいっていう風になってしまう。そういう風にですね、繋がっていくのはやっぱり良くないですからね。なのでやっぱり一旦ですね、その件に関しては自分の中で整理する。もし必要であれば人に相談するのでもいいと思います。そうやって動いていく。それを理不尽なままにさせないっていうことがまず大事ですからね。それを突破していって進んでいくことによって、あなたがさらなる成長を遂げる。大きくなっていくっていうこともできますので、これで、未来はダメなんだっていうふうに諦めないでほしいです。自分一人じゃ難しい。やっぱり自分が信じられないというのであれば、他の人を信じてみて、その人に打ち明けて、いろいろとどうしたらいいだろうっていうふうに、まずその自分が信頼できる人に話すっていうことがいいかもしれませんね。それで未来の解決っていうのに向かっていけばいいなと思います。では、あなたの周りの周囲の人ですね。どういう人がいるのか。ワンドのナイトの逆位置ですね。
会うたびに気分を害する人っていうことで、これはもう問題ありの人ですね。この人とは喧嘩やトラブルになる前に逃げた方がいいです。この方に関しては、あなたにとって悪いことしか与えない状況になりますので、いずれですね、あなたが我慢してたとしても、どこかしらでトラブルになってしまうっていう可能性の方が高いので、もうこの人とは絶対に接しないっていう風な、もう強い気持ちを持ってですね、逃げていった方がいいと思いますね。もしもどうしようもない接しなきゃいけない場面があっても、必要なことだけ話して、もうそれ以外のことは口にしない。向こうが話しかけてきても、今忙しいんでっていう感じで断ってもらって、できるだけその人との話を長引かせないっていう風にしていったらいいかなと思いますね。この人もちょっとあなたのその悩みっていうのにつながってそうな感じですね。もうこの人に関しては知りませんという風にしていってほしいですね。では、障害ですね。ワンドの8の聖示です。勢いに飲まれている。躊躇しないことが大事という風になっておりますので、そうですね。あなたの場合、自分に自信がないからっていうのもあるんですけれども、躊躇してしまいますよね。そうすると。動きを止めてしまう。動けないっていう風になってしまうんですが、そこをですね、勇気を出して動いてみるっていうのがまず大事なのかもしれないですね。で、あなたのその悪い運気って言ったらいいんですかね。自分の中にこうまとわりついてる不安感だとか、そういったものの勢い、気迫、そういったものに飲まれているっていうことがありそうなので、ね、なかなか難しい。そこはいきなり気持ちを切り替えるっていうのは難しいかもしれないんですけれども、ダメだって進まないよりは進んでいく方がいいのかなと思います。まずは動いてみるっていう風なことを意識してみてください。失敗しても成功しても、動いたことがすごいことなんだっていう風にですね、少しそうやって思っていただく。それで、あなたの自信も少しずつ回復させていく。そう、失敗に自分が固執しすぎると自信もなくなってしまうし、で、勢いに飲まれて躊躇してしまうっていうことがあるので、そうならないために、あなたが、まずは動くことが自分にとってはいいことを選択して決めていって、進んでいく。そうしていこうっていう風に、自分それができた偉いっていう風に褒めてあげる。そういう風に動いていくと、障害にはならないのかなと思いますね。では最終結果ですね。ペンタクルのエースの聖地です。ここでですね、今までの努力が実ります。目に見える成果を上げることができます。現実的に地に足のついた安定感ということでですね、ここで一安心です。今までのですね、あなた自身が苦しんできたことっていうのがですね、一気に解放されていくのかなっていうところですね。もちろんですね、今のお話を聞きながら、味をこうしようっていう風に改善していくことで、また未来の方もですね、良い方向に変わっていくっていう可能性がありますので、最終結果だけじゃないっていうことですね。もちろんいい方向に移すことはできます。ただ、最終結果として、こちらでも出たので、これは大丈夫そうだなっていう、安心感ができますよね。そこに向かって進んでいくんだっていう風に考えていただくと、あなたも動きやすいかなと思いますね。とにかく頑張ってきましたからね。それが実るっていうことが、まず良かったです。それでは助言ですね。愚者の逆位置です。逃げ腰にならず動いていきましょう。自分のやることには責任感を持ってください。ですね。あなた自身が逃げ腰になってしまうと思うんですよね。今までの経験からですね。でも、なかなか難しいかもしれない。でも、ちょっと勇気を出してみましょう。それで、自分のやることには責任感を持ってっていうのは当たり前といえば当たり前かもしれないですけれども、そこをですね、意識するのは全然違うと思うんですよね。意識するのと意識しないのとでは全然違うと思うんですよね。責任感を持ってやり遂げるっていうことが、何より大事っていうことですね。特に重要なのはやっぱり逃げ腰にならないっていうことだと思いますね。もうこれは障害のところにも出てますからね、躊躇しないでねっていう風になってますので、ここがあなたの試練にはなるとは思うんですけれども、そこさえですね、超えてしまえば、あなた自身により良いですね、結果が来るのではないかなと思いますね。では、オラクルカードです。1枚目が再生です。新しい人生、新しい始まり。物事もあなたも前に進んでいます。今までのことは辛かったこと、いろいろ今も苦しいかなって自分の中では思ってらっしゃるかもしれない。あなた自身はでも
新しい人生、新しい始まりっていう風に考えていっていただいて、あなたはちゃんと前に進んでるっていう風にですね、頭を切り替えていただくと、これからはですね、もっと前向きに動けるのではないかなと感じますね。あなたは生まれ変わったんですよっていう風にですね、自分自身に言い聞かせるっていうこともいいと思います。そしてオラクルカードの2枚目ですね。こちらは今日は新しい一日で、あなたは新しいあなたです。これもですね、似たような感じですね。なんだかこう似通ったカードが結構出てますね。新しい一日。ということは、あなたは生まれ変わったあなたであるとして、幸運をですね、これからはまたあなたのもとにやってくるっていうこともあり得るっていうことですね。そういうふうに考えていってほしいなと思いますね。自信を持つっていうこと大事ですね。それは自分が生まれ変わったんだっていうことで少しですね、気持ちを切り替えていただくと自信も変わっていく。自信がつきやすくなっていくかもしれませんね。そしてオラクルカードの3枚目が城です。それは争いではなく癒しのための時間ですね。過去はですね、いろんな問題が噴出したりして大変だったと思いますし、周囲の方もですね、なんだかトラブルになりそうな人もいらっしゃるっていうことで、心休まらない時っていうのが多いかもしれない。でもそれは喧嘩やトラブルになる前に争いをやるのではなくて、癒しのための時間に当てていただく。だからこそ周囲の人、あなたの気分を害するような人とは離れる。そして自分が何かトラブルになりそうだなと思ったところからはもう全力で逃げていく。そして自分自身を癒していく。休ませていくっていう風に動いていく。自分優先ですね。そういう風に動いてください。そしてルノルマンですね。カマです。中途半端はやめて思い切った決断。収穫は必ずありますということでですね。決断っていうのがやっぱりあなたには大事っていうことなんでしょうね。ここのずーっとカードを見ていってもですね、まずあなたが動くことを何よりも大事にしてるっていうのが伝わってくるんですよね。あなたが動けないっていう風にずっと動かないんじゃなくって、まず動いてくださいと後押ししてくれてますね。いろんなカードさんがね。で、ルノルマンの方もそういう風にしておりますので、で、その中でちゃんと収穫が必ずあると。実ったものですよね。カマは収穫するものですからね。実ったものをちゃんとですね、自分のところにですね、手に入れることができますよっていうことですね。最終結果に出てきたようなことが起こるっていうことなんだと思いますね。動くことによってですね。それがもしかしたら自分が決断して動くことでもっともっと早まっていくのかもしれないですね。そういうふうに気持ちを切り替えてもらうと動きやすくなっていくと思います。そうですね。過去、現在、未来においてあなた自身が心が苦しいなって思うような出来事があったり、あるかもしれないっていうことでですね。ただ、未来はやっぱり変えられるっていうことで、私はこれは変わっていけると思います。そうなる前に、あなた自身が動いていく。危ないと思ったところから逃げていくっていう風にしていただくといいかなと思いますね。で、自分で決めるっていうことをやっぱり大事にしてください。自分で決めたことをやっていく。そしてそれが成功しても失敗してもあなた自身がちゃんと自分で決めたことなんだっていうことでですね、その決めたことを褒めてあげる。そうすると自信っていうのは、少しずつですね、ついてくると思いますので、できればそういうふうに実践してみてほしいなと思います。それでは、よろしければこちらの方参考にされてください。以上が B の結果でした。それでは C の方の結果です。C の方の3ヶ月以内に起こることですが、なんだか落ち着かない日々っていうのが訪れていくんですけれども、そこからですね、進んでいくと、あなた自身が理想としていた場所っていうところにたどり着いていきます。それではですね、1枚ずつお話しさせていただきます。まず過去ですね。ワンドの10の正位置ですね。身動きが取れないほどの重荷、とにかく疲れていた、疲弊していたっていうことですね。とてもお疲れ様でしたね、本当に。身動きが取れないほどの重荷っていうのはどれだけのプレッシャーを与えられていたのかなと思いますね。いろんな人から頼まれ事とかあったりとかですね。自分自身で抱えるものとかですね。いろんなことがあってお疲れモードだったんでしょうね。そこからですね、それは
体でも心でも大変だったと思いますね。では現在ですね。ワンドのキングの逆位置です。手一杯になる時です。人を気遣う余裕もないほど大変な状況っていうことで、現在もですね、お忙しい感じなんでしょうね。これを見ていると、人を気遣う余裕もないほどっていうことなので、あなた自身のすることだけで大変なことになっているっていうことですよね。できればですね、誰かに助けてもらった方がいいのかなとは思いますね。ワンドのキングっていうことでですね、きっとあなた自身をしっかりですね、心配してくれてる方っていらっしゃると思うんですよね。キングっていうのは慕われるカードっていうところがございますので、慕われてる分あなたを助けようと思ってくれる人っていうのはいらっしゃるので、もし自分だけでもう無理って思われるのであれば、自分が頑張らなきゃって思う必要はないと思うので、人に任せられるところは任せて、少しでもですね、自分のやることを減らしていって、それでまたその人たちが困っていたら助けてあげるっていう風に動いていけるように変わっていけばいいなと思いますね。まず自分だけで頑張らなきゃっていう気持ちは手放した方がいいですね。それはやめて、お助けてっていう風にですね、伝えるっていうことをしてもらったらと思います。このままだとまたあなた自身がダウンしてしまう可能性がありますね。過去も疲れていた。今も疲れているっていう風になってしまうので、そうならないようにですね、少しでも自分を楽にしてあげましょうね。では未来ですね。ワンドのナイトの逆位置です。状況の変化に振り回され、なんだか落ち着かない日々ということですね。いろんな状況が変わっていくようですね。あなた自身が変わるっていうよりは、やっぱり周囲とか環境とか、そういった外的要因によって振り回されていくっていうことなので、そこでですね、慌ててしまうと、あなた自身もなんだか落ち着かない日々っていうのがずっと続いてしまうような感じになりそうなので、まずは慌てないことが大事ですね。落ち着いて行動すること。振り回されることもあると思うんですけれども、それにですね、そのまま波に流されるような感じになるのではなくって、ちょっと踏ん張ってみるっていう感じでですね、慌てない、落ち着いて、冷静にっていうのをですね、意識してもらえればと思いますね。それが過ぎてしまえば、あとは落ち着いていくと思います。では、周囲ですね。周囲の人にどういう人がいるのかが、ソードの5の正位置ですね。油断できない関係の人ですね。この人っていうのはもう自分さえ良ければいいという考えの人なので、この人にいろんなこと任せてしまうと、結局あなたがまた手一杯になっちゃうとか、そういうことがあり得るのでですね。この人にはもう何も任せないっていう風にした方が良さそうですね。それよりはあなたが頼りにできる人、信頼できる人っていう人に自分が大変な時に助けてもらうっていう風にしてもらった方がいいです。自分さえ良ければいいっていうタイプの人、まあね、そういう人ってどこにでもいらっしゃいますからね。その人を、避けられれば避けられたらいいですよね。それでできればですね、離れていってもらうのがいいのかなと思います。自己中心的な方なので、いずれはですね、自分の身を滅ぼしていくのではないかなと思うんですよね。周囲の人から、他の人からも多分評判が悪くなっていくと思いますので、いずれはですね、評判が落ちていくっていう風になっていくと思いますので、そのまま放っておいても良いのではないかなと思います。とにかくあなたがその人に対して何か任せるとかそういうことはしない方がいいっていうことですね。それを気をつけていただければ、もうあとは放っておくっていう風にしていただければ、もういずれはですね、その方っていうのは、だんだん自分から評判を落としていって、地の底に落ちていくというような感じになっていくかなと思います。では、障害ですね。等の正位置です。急すぎる展開で心が定まっていないということでですね。これも未来につながっている障害ということでですね。落ち着くことが大事っていう風にですね、ここにも出てますね。そうですよね。衝撃的なことが起こったりするとですね、慌てちゃうっていうのはあるんですけれども、まずそこで一呼吸、深呼吸をしていただいて、それで冷静にいろいろと考えていただく。自分はどう動いたらいいかなと流されるままに、その慌ただしい中を引っ張られていってしまうのではなくって、自分自身がどうしたいか。
自分がどう動くかっていうのを考えて、そこからまたちゃんと歩き出すっていう風にした方が良さそうですね。そして最終結果です。カップのナイトの聖地ですね。新たな良い話が持ち込まれていきます。つまりそれはチャンスが到来するっていうことですね。そしてついに理想としていた場所にたどり着いて、さらに新しいことが始まる気配もあるということでですね。最終結果ではですね、あなた自身にとってとてつもない幸運が訪れるようなそんな予感がいたしますね。今までがご苦労があった分ですね、ここで報われていくっていう形になっていくのかなと思いますね。ご自分の理想としていた場所に行くっていうことなので、ポジションとかですね、自分の行きたい、本当に場所とかですね、例えば海外に行きたいとか、そういう人だったら海外に行くとかですね、そういうのもありますし、で、昇進するとかですね、自分のやりたかったキャリアが積めるとか、いろんなことがあると思うんですけれども、そういう理想の場っていうのにようやくたどり着ける。これまでの苦労は、すごくですね、みんな見てたってことですね。それをちゃんと評価されていくっていうことです。で、チャンスもあるっていうことなので、そのチャンスを生かすのはあなた次第ですよね。そこをですね、しっかりと掴んでもらえたらなと思いますね。もしもいい話があるようであれば、あなたにとってすごくいい話だと思われるのであれば、ぜひそれを受けていただければと思いますね。新しいことも始まっていくので、あなたの人生というのはですね、これから華々しく咲いていくというような感じがしますね。人間関係においてもですね、ここからは良好になっていくのかなと感じますね。よかったですね、本当に。そして助言ですね。カップの9の逆位置ですね。歯止めの効かない欲望に気をつけてください。幸福を維持するための努力を忘れないようにということでですね。あなたが何か欲望を持つっていうことはあると思うんですよね。ああしたい、こうしたいと。で、その欲望を持つこと自体は悪いことではないけれども、歯止めが効かなすぎて、もはや依存のような感じになってしまう欲望には気をつけた方がいいっていうことですね。ある程度自分の中でちゃんとですね、クールダウンをさせる。そういう風にしていただくといいのかなと思います。そして、あなたにはもちろん今後ですね、幸運、幸福が訪れるっていう風には言いましたけれども、それを維持するためには、あなた自身が努力を続けることは必要っていうことですね。そうなんですよ。何の努力もなしに、楽をして幸運を手に入れる人って、そういない。本当にいたとしても、よっぽどなんですよね。なので、幸福をずっと続けるためには、あなた自身がある程度やはり頑張るっていうことは大事かなと思います。ただ、今までの過去の経験とかを見ていても、あなた自身がとにかく責任感が強くて、自分は身動きが取れないほど頑張っちゃうっていうタイプだと思うので、そのあたりはですね、ちゃんと努力ができる方なのかなと思います。そのままのあなたでいて、で、無理はしない。無理は絶対にしないでくださいね。無理はしないで、ある程度、ちゃんと頑張るぞっていう意識を持っていただくっていう風にしてください。そしてオラクルカードですね。1枚目が炎です。あなたの中には生命の火、熱意、情熱、そして愛が燃えています。あなたの中には情熱がある。これはそうですね。過去、現在、未来が全部ワンドで全て繋がっている状況ですね。ということはやっぱりあなたに情熱っていうのがあるっていうことですね。ただそれが逆位置になってたりとか、ワンドの数が多すぎて自分自身の情熱を発揮できることになってなかったっていうことなんですよね。それはいよいよですね、最終的には自分の情熱っていうのを発揮できる場所に行けるっていうことだと思うので、この炎っていうのは絶やさずにですね、そのまま大事にしていただけたらと思います。そしてオラクルカードの2枚目が、あなたは強さ、賢さ、これを得ましたと。まさにあなたは強さも賢さも持っていらっしゃるということですね。この2つを持っているだけでですね、あなたはとても充実した人生を送ることができると思います。培った経験だとかですね、これからを生き延びていくための強さ、これはすごく大事だと思いますね。それも大事にしていただけたらと思いますね。そしてオラクルカードの3枚目、
木です。彼らを活かせましょう。これはですね、まず周囲の自分があまり信用ができないなと思ってる人。この人を活かせるっていうのももちろん彼らを活かせましょうですね。そして状況の変化っていうところですね。ここもあなたが落ち着くことが大切なので、まずその状況だったり周囲の人たちがわーっていう風に先に行ったとしても、それについていかずに、まずは行かせて自分が落ち着いてしっかりと考えてもらう。炎がぼーっと燃えている木の前でいらっしゃる人がいますけれども、こういう感じでですね、まずは慌てず騒がず、その火を離れた場所で見つめるような感じでいらっしゃるといいのかなと思いますね。それが彼らを活かせましょうっていう意味かなと思います。そしてルノルマンですね。道、岐路ですね。目先の損得に惑わされないように注意です。自分の心の内と向き合って進みましょうということですね。これもですね、なかなか難しいところではありますけれども、目の前にどっちが損してどっちが得するかっていうのがあったら、飛びついてしまう気持ちってすごくあると思うんですけれども、それをぐっとこらえていただいて、まずは自分の心の中の自分と向き合って、じっくり考えてもらう。そして進んでいくっていう風にした方がいいということですね。とにかく慎重にっていうのが全体的な感じで出てますね。そういう風に考えていただくといいのかなと思います。そうですね。あなたの場合本当に今までもすごくご苦労があったと思いますし、今後もですね、あなたがっていうよりはやっぱり周囲の問題ですよね。そういったところでですね、いろいろ大変だったりするっていうところがあるので、まずはその周囲の人たちにあまり振り回されないように気をつけてもらうっていうのが大事ですね。自分自身と向き合って進んでいくっていうのが大事です。そんな感じですね。あなたの場合は本当にずっと落ち着いて進みましょうって言ってますからね、カードさんが。で、あなた自身に情熱の炎っていうのが実はかなり強いものがあるっていうことでですね。それがやっとですね、発揮できるのが最終的なものっていうことになりますので、そこに至るまでに大変かもしれない。だけれども、そこをですね、うまく進んでいく。先ほどのように落ち着いて動く。そして幸福を維持するための努力を忘れない。そういうふうに動いていただくと、あなた自身ももっともっとですね、進みやすくなっていく、動きやすくなっていくと思います。なのでよろしければですね、こちらの方を参考にされてください。以上が C の結果でした。ここまでご覧くださりありがとうございました。よろしければ高評価、チャンネル登録お願いいたします。これからも様々なテーマで占ってまいりますので、またいらしてくださいね。それではおつけいくでした。